った行ったっぽい。行ってる？行った行った行った。多分行ってる。行ってないかな。行った。行ってる。落ちた落ちた。オッケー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 。復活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 。ちゃうね。暖房入れたらね落ちるんよ。しかも覚えてない。シュッ。あれ？ログインしてませんやって。ちょっとね。ってこやつだ。確かに狂気かもしれん。装備だけでワンチャン勝ちそう。ちょっと待ってな。Twitch の。あかん。あれ？撃たれたけど、こんなことある？これのせいや。そう、こんなことある？ちょっとね、どうやんやろ。え？ブワンワーって言うたけど、本体なんなん。相手のデッキ強ない？相手のデッキ強いし俺のデッキ弱いし、キッズ相手のデッキ強くて俺のデッキ弱かったら負けるよ。サイドもなんねイージー。これ打ったら勝ちやからな。ゆっくりどうやったらいいやんこれ。ゆっくりゆっくり。ツイッチユーザー名、ユーザー名が分かってきたぞ。これかビッグマジックライブか、これか。これをコピーして貼り付けて OK。 どうでしょう、完璧。そう、なんちゃらもう相手にも打たれて今。エンチャント割ってブロックできればワンチャンあった。エンチャント割れる？もしかしてあの5マナのインスタント割れるんや。棒読みちゃんね、またバグってんね。さっきね、ちょっとね、教えてもらったんやけど、これでいいと思うんだが。どうでしょうかね。読み上げようになってて、更新してみる。ちょっとね、棒読みちゃん厳しめ。難易度高い。あ、これめっちゃ強いね。打たれたら分かるけど、打てたらめっちゃ強い。あの5マナのインスタントエンチャント割れるんや。分回るやん、分回るやん。最初で最後かもしれん、チャンス。あっ、これな、忘れた。もう打てへん、もう打てへんやん、これ。もう打てへん、見てるんちゃうか、放送、ほんま、このテンポラリー。絶対外国の人やけど、もう打てへんやん。さっき唱えてか殴らなあかんじゃん。夢見てって、打ったら勝つと夢見てたのに。治った。おい、完璧。さっきつけるようにしよう。
さっきはね落ちて復帰して次のターンになんかパクられてレジェンドみたいなやつで、でこれ撃たれて死亡っていうね、ブーみたいな。もう絶対負けやん。救いまで入ってる相手、完成度高い。あ、あとはデッキも完璧やったら言うことなし。これで勝つっていうね、もう小学生。レアだけ、わいわレアだけや、この環境レアだけや、マジックレアだけやで。あとはねこれつけてポンしてたら勝ちやから、レアゲー、レアゲー。あとはこれこれつけてパンパンパンっていけばパンパンや。もうわ、相手のデッキ強いな。いや違う、俺のデッキは弱い。あ、お失った能力、すげえ。こいつそんな使い方もできるんや。あんこ刺す、刺すあんこ超強いって。えこれアーティファクトもあれんの、うん、俺の知らん知らん衝撃のだーだーだだー、怖いよ怖いよ、行くしかないよ。バウンスバウンス警戒。パクらんといて。あ、パクられても今エンチャントのコントローラー俺や。パクって、むしろパクって、パクれ、パクって、コンマジ、コンマジ、コンマジ、除去やめて、サンドロー、グオ、俺に、もう勝てへんからって、情報ゲットしてきた。よーし、いけるんちゃう？夢見させてくれやん、相手だいぶ夢見させてくる。めっちゃアドバンテージ取ってくるしな。こいつ結構いいんかな。さすがロリーさん、そうやろ、さすがってレアが強かった。意外と勝つやん。さっきはデッキ酷評してすいませんでした。いや意外と勝つやんっていうか、こいつ結構強いんちゃう。実はなんかみんな入れてるってことに気づいた。みんなこれ入ってるもん。つまり入れてない俺が間違ってる説。みんな入ってるから、そいつ集めてちゃんと速攻つくなら強いよ。普通に1マナ22、むずいね。でも構築がむずいね。エンチャント入ってました。これエンチャント割れるやん、知らんかった。早速取り入れる電動の鏡入れるっしょ。エンチャントはパクるやつ、パクるやつだけか、いらんかこれ。破壊符の3、破壊符のいらん。このデッキなんか適当なやつで破壊符の押してバシバシバシってどっち。これにしよう。いやーさすがにコンマジきついか。コンマジでもこれで除去できるからな。そうしよう。英雄たんなかったし。これ戦隊の高やったらよかったのにな、いつも思うねえ。高や、戦隊の高がいいよね。やっぱ入ってくるやん、それみんな入ってる。それ俺も引かへんかな。こいつだからやりてないね。覚えた。
赤でめっちゃこれ出されるから、まあ、2-2なんやね。最初1-2で、まあ、確実に2-2にはなるという。速攻も持てば、まあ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 ってことや。さっき出してから出ないと英雄やから。エンド。エンド。うわあ。あれ弱っ。英雄行け。毎回引くやんって思われてるかもしれん。自分それ毎回引くやん。エンドちゃうんや。アイシーやん。ディッチャー、ディッチャーやった。アイシー、アイシー、マジで。アイシーアイシー来た。いや、アイシーバイルってこんなんもうはぁってなる、はぁってなる、はぁ。ディッチャーやった。アイシーはないわ。こんなんこれレアやし、このカード、このカードね、アイス戦士の時からむちゃくちゃするやんっていうね。むちゃくちゃ界の王様やからね。じゃあシャハルやん。ウィンターオーブ出されそうな気がしてくるカードですわ。なんか相手ドローしながら粘るっていう。もうあと伝説引いて本体じゃないし、本体じゃねえからってやつ。リミテッドだけど、どう思う？じゃあもう全然おもんないわ。全然おもんない、おもんない、オブおもんない。どっちしか、こんししかも。出すか、出す意味ないか、これ。全然ないわ。レジェンドないから、あの飛行エンチャとか引くし、もう7マナってなんやねん。レジェンダリー引き込んで、やっぱり生物少ないのが響いてるね。いや、これはでも関係ないと思うよ。これがきつかったわ。これなかったら多分もうちょっと勝負になったな。デッキパワーに差を感じる。いや、これ打てたからな、相手。グエー、俺にもあの白のエンチャント来てくれたらな。でも無理か。3マナ2に引けば、あかん、アイシーあるやん。
ドローが多いな、うん、これとかでしのがれてる。もうあかんやん、やっぱ高じゃな高じゃな、2万いちいち引こうな、もうええな、もう卒業終了、まあ、まだ一応粘れるか。石いかんな、いやー勝てへんな。これ割っててもさすがにデッキ弱すぎる。うん。高じゃな。いちいち飛行じゃな。ライフ詰められへんわ。夢もなかったな。いちいちじゃ。愛しで数いつもなかったし。こんばんは。あ、ごぼーす。ちょっと弱いな、これ。いい線いってんだけどね、1、2やから。線、こいつがやっぱ弱いな、こいつ。これ、引かんかったからな。まあでも、アイシやったしな、これで粘っても一緒か。いや、コンマージがおもんないって、あとこれ引かんかったも痛いな。これ。ドン、7マナー。すごい、これ引いてたらこれも打てたから、今日はどうしようかな、もうちょっとして終わりかな、もう一回ぐらいドラフトやって、次のドラフトで、うん、リベンジでもう一回行きます。まあもう一回やってからや、うん、ちょっとこればっか引いたもんな。でこいつはもう卒業、クソと2マナ11飛行ではマジック勝てないぞということは分かった、学んだ、次行こう、これの繰り返し。戦隊の高やったらよかったのにな、これシングルエルミ、うん、戦隊の高やったらよかったよ、クリーチャーが少ないでもあんま関係なかったね、意外に足りるんやなと思った、逆にあれで全然勝負なってたから、2本目とか1本目も3本目も結局あのクリーチャーのコントロールエンちゃんとかね、あれがクソやわ。来た、これ高い、これもうあかん、勝ち下がった、相変わらず高額シンワリア、飯がまずいベナリア、これは高い、これ16くらい、10かベナリアし、一回使ってみようか、うん、まあ、シンガリアやから、まあ、出会うことはなさそうやけどね、プロツアーで。これ、騎士しかプラにプライチせへんやね。4マナのソーサリーの神話版って感じか。で、これ取ったら騎士集めなあかんのか。まあ、でも集めんでもいいか。あー、なるほどね。物悲しい詩人は、これ拾えるんやね。早速白ないっていう。お。三マナで2が2匹でも十分やね。三マナ2に2体。うん。早速白がないっていう。これ。さっき青やられてムカついたし青やろうかな。白青やってみよう。白青までやったことないな。なにこのパック弱ない。こんな弱いの初めてちゃう。深刻ばい。青ならドレイクかな？しかないよね。そもそもカードパワー低すぎて。これは？青行こう。あ！キッカーあるのもいいよね。スキジック来た。スキジック。スキジックやったらこいつの方が強いか。スキジックやったらこっちの方が強いか。これも欲しいが、白青ってこと考えたらこれか、スフィンクスかなですね、白青やし、
もう飛行ベシベシ集めていこう、ベシベシ。なんか飛行少ないよね、ほんまこの環境。バウンス、バウンスの方がいい。飛行弱い、これ、これ顧問か、両方顧問か。バウンスかペガサスかな。ペガサス飛行欲しい。ペガサスなんや。バウンスかタッパーかペガサス。13は白青ってこと考えたら多分あんまいらんよりやね。これ弱い。これ弱い。じゃあバウンス取るか。これ弱い。まあ、じゃあコメントもらってるし。出た。出たよ。出た。出た。弱くない。いや個人的にはあれか4マナ3人かなっていう気がして、全部いらんねんけど。これはカメックスはアーティファクト割れるようにしとこうかな。なんかさっきも苦しいんだからな。アーティファクト強いカード多いのではないか説。これでいこう。騎士来たやん。騎士なんかある。この環境は悪党多いな。ねえ、アイシー終わりやん。終われへんかったら負けないんかな、あのカード。いや、これ弱いな。もう2マナでいいか、騎士やし。騎士は取っとけっちゅう話。出た。熊かな。噂の物悲しい、物悲しいベナリアシ行こう。ディビネーション行こう。クリーチャー集まりやすいな。青は、青呪文弱いね。うん、青は呪文が弱いんやな。飛行クリーチャー多いな。青7マナ44飛行にもなる、うん、なるほど。これ弱いな。ディスカこれも弱いか。これか。ニーチは取った。なんか余ってるカードかな。まあでも白をやってみたいし、白を行くか。鳥。クリーチャーばっか集まんね、白青やと。呪文が弱いより。たまたまかな。フイチ、そんなおらん。飛行7点カット。怪しいけどな、飛行7点。うわ、最強やん。最強出て、出ちゃったやん、最強。これ引いた活用。これか、除去か。白青やし。バウンスにしようかな。しまあ、でも白青やし、こっちでもいいな。白赤とかね、白緑やと、これカスやからな。封じ込めな。全然あんま強ないけどな、このカード。こっち取ろうかな。こっちでも今飛行がどれぐらい取れるかなよね。飛行が取れるやったらこっちなよね。飛行取れへんやったらこういうカードマジゴミやからね。殴るデッキやとブロッカー除去できひんから
こっち、こっち、こっち取ってみろ。こっち、こっちはまあどうせいつでも取れるし、こっちいっぱい集めたらどうなるか、いっぱいあったらどうなんやろ。じゃあバウンス、これ取ってみて、これいっぱい取って、その青命令みたいにひたすら毎ターンバウンスして勝つこと可能なんかっていうのをちょっとやってみよう。これ何？アイス。バウンスはドローあるしね。うん、ローガキあるやん。これ強い。ローガキ。氷河期は強い。強い。うん、クソ強い。クソ強い。クソ強いなら取ろう。クソやもう。割とやばい。そんなやばいんや。割とやばい。じゃあ取ろう。取り毒やん。もうジャガーノートやろ、こんなんもう。どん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 。ただ強い。ジャガーノートは取っとけと。バウンス日記でもウィザードおらんとあかんやんねん、これ。バウンスおじさん。ごまなやで、でも。ウィザードおらんけど大丈夫かな。だから飛行いるん、いっぱいいるように見せかけてあんまりおらん気してきた。たまたまかこれ、最初だけ。そう、ウィザードいると1マナ減るだけだしな。うん、でも5マナ3に出して3マナクリちゃん戻してたら何にもしてないのと一緒だよね、マジック的には。ジャバンと、お、これソルジャーやん。ナイトじゃない、これ何、そんなにさ、じゃこれしかないし、そもそもわらわら赤身と赤身とか、これはアーティファクトやん、何もないやん。赤人気ね、赤人気ね、これ。まあでもレアやし取っとこう、百チゲなるかもしれん。わあ、いいよ。いいよいいよ、流れ来てるよ。流れ来てます。これか。これいっぱい集めたらどうなるかも一回やってみたいな、今度。まあ騎士取ろう。あ、騎士。あ、装備。装備いいよねこれ。なかなか渋い気がするこれ使ってて。これ取ろう。これなんか結構強ない、今回。今回強いよね、こいつ。レスキューやん。ウィンウィンウィン。まあ、サイドに。ああ、飛ぶやつ。これ弱かったな、でも、にゃ。オプトにしよっかな。まあ、サイドで、サイド、まあ、サイドで、あれやっちゃうこれ、まあ白青って感じのデッキにはなってるけど、あ、これエンチャント回収、なんでこれ復活してんやろと思ったらサーガーを回収するためなんやね、これ。なるほどな、これ伝説じゃないんやね、しかもベナリア氏って意外。これは伝説じゃないんや、サーガーは全部伝説じゃないんや、歴史的ではあるけど、うん、氷河期とベナリア氏どっち拾っても強いな、珍しく詩人活躍しそうやな。ねえ2枚やもんね、どっちもなかなか強いと評判。これちゃう、これもあるやん、これいけるやん、レスキューも。全部伝説じゃないよ。レスキューできるやん。あ、そうか。レスキュー英雄たんもできるんで、これレスキューしてもなって感じ。ワンレスキューありやな。やっぱ白はやっぱ細いね、でも。カードがやっぱちょっと細め。英雄たんレスキューできるやん。これレスキューしたらどうなんや。次起きない。デュアリングアント、鳥で戦術しちゃう、鳥で戦術、あー、いやそこまではいいんじゃん、そこまではちょっと、あ、ダブルストライクやってダブストおじさん、あっと思ったけど、ナイト、おお、来てるやん、これで
猫。猫？猫ってどれ？あ、これに飛行つけろってこと。全員ダブストつけよ。全員にダブスト。このパック強くない？このパック強いね。これとかいるし、これもいるし。これ欲しいんやけどな。除去もある。これ違う。2722欲しい。ダブストさん強いこれ。どうなるの。ファーストストライク誰も持ってへんし。まあでも取ってみるか。試そう。先制攻撃がないとな。そうやね。先制持ちにダブストだしな。おーっと。チン。よくある。だめちゃう方やん。じゃ外れの方やん。やり取れれば嬉しい。外れの方やけど。これ、しょぼんな方や。あっと思った。あっってなる。あっ、惜しい。プーいないっていう、わら。普通おらんもんね。うわ。サンドロー。撃ったら勝つ。リミテッドのサンドロー。今回は飛行集め。うん、殴ろうか。サススフィンクス。スフィンクスの強い。リミテッドでもサンドローって打ったら。一番左何？一番左はライブラリ5枚見て歴史的呪文ゲットするっていう。だから英雄弾はゲットできるけど、それやったらこれでええやんっていう感じあるけどね。サンドローしたら勝つし。スフィンクスなんかな。スフィンクスかな。の方がいいんかな。じゃあ今回これ取ろう。青きつそうやしな。てれれん、これ一周するっちゅう話やね。おお、最強のと。強かった。これ結構うざかった。しかし最強の土地。ディビネーションいるかな。うん、五マナ三枚ちょっと多いけどな。これ三三やったら取らへんな。三四やし、まあしかも戦術しがいがあるね。デッキに神話レア入ってるから。全部弱いな。全部弱い。サイドインすることもないやろ。全部いらん。全部いらん。全部いらんしな。ブラックナイトじゃないし。まあこれうざいから。うざい。3万。うざい。普通の白青なと。じゃあこれあんこやん。あんこちゃん。これ小物なんや。いっぱい出るなと思った。ソルジャーしかも。ドミドラフトはカットするの？ドミナリアドラフトカットはせえへんかな。基本。基本カットせえへんのちゃう。プロツアーでもほとんどしたことない。まあでも終盤まで行くと、まあ、取るもんなかったらって感じやね。いつも3パック目の後半とか途中からはもう取るもんないよね。必要なカードはないというか、そのデッキに不必要なカードしかもうなくなっちゃって、そういう時はまあ止めるね。最初はだいたいデッキに不必要なカードっていうのはほとんどなくて、サイドを使ったり、まあ、が多い。詩人帰ってこなかった。詩人帰ってこんかった。詩人物悲しい。詩人帰ってこんかったね。それはちょっと意外。あと亀がね、
亀のイラストは301号って勝手に思うから。亀にゃんは弱い。亀にゃんはまあ亀引かんと弱いから弱いね。亀にゃんはそう、亀にゃんは亀引かんと弱いからね。にゃんだけやとまあ普通の人やから、まあ、今回詩人いるから、まあ、にゃん入れからの亀っていうのは全然あり。そういうのが好きな人はそういう構築全然ありやと思う。詩人いるからにゃん自体は1枚ぐらい入れてもいいんちゃう。じゃあ入れようか、せっかくやし試そう、顧問やし、プロツアー前ということ。ランド17、戦術は3枚あるし17でいいか、キッカーも3枚あるよ。ジャイグロいらんな、これこれいらんな、飛行ばっかりやからね。回復のドローの方がいいかな、まあ、パーミッションはせえへんね、カウンターもないから、まあ、白青で殴る、飛行でポンやね、飛行でパンチで飛行ビート。飛車を止めるデカ物が1匹ぐらい欲しいかもね。まあでも2に1歩あったら大体止まんで、下は飛行がなんか顧問に結構いるから青結構下止まんで、これ下硬い。どっちかっていうと殴れへんっていう展開がちょっとだけ怖いね。まあ、だからニャンはありかもしれん。詩人もいるし、レスキュー入れようかな、おもろいし。ちょっとワンレスキューしよう。シールアウェイ帰ってこなかったね。シールアウェイ、シールアウェイ、シールアウェイ、どんなカードでしょうシールアウェイ、まあ、帰ってこんかったカード。いらないの、ツードロー入れる？いや入れてもいいけど、レスキューやめるじゃん。オプタやめようか。これ、ああそれは帰ってこうへんよ。シールアウェイはまあ除去はね、まあ帰ってこうへんね、基本は。封じ込め帰ってくるはずもない。うん、除去は帰ってこうへんね、基本。まあ、オプト抜いたらアイランド1個減らせられるし、いいかもね。今度こそこのランドで後悔するか。あんまり好きじゃない封じ込めは。とにかくあのね、とにかくブロッカーを除去できひんね、白い除去っていうのはデッキ選ぶっていうのは覚えといた方がいいと思うね。秘密ってやるとき、アタッククリーチャーだけ除去するとかいうカードもね、まあ、だいたい弱いね。今日はスタンはちょっと時間がないか、今回今日はちょっとドラフトだけやって終わりかな。スタンはちょっと次回できれば、これ一戦だけやってスタンダードちょっとやってもいいけど。バウンスダブシン要求、うん、一没したらちょっとやります。一没したらやろうかな。じゃあ一没するかもしれん、レアないし。ロスはいつから？6月1日かな、来月の頭。もうだからもうあと2、3週間である。うわスタンこの前送ったよ。あ、ありがとう。ちょっとやってみようかな。なんかそういうとリュウジが新環境のスタン送ってきてもらったんでって言ってたから。あ、1011、違約。戦術ランドはね、正直ちょっと分からんっていうのが、一回は活躍した。どれぐらいメリットあるか分からへん。軽いデッキ多いな、ほんま。このムーブやばい。
あ、これ結構強かった。氷河期さえ出ればなんとか。氷河期ってバウンスするだけやんね。時間稼ぐ感じか。白白ないし、うん、3両奥までタップ状態。はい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 。タップしてバウンスかな。ジャガーノート飛翔させよ。持つかな。1タップ2タップ3タップ下に体をバウンス。なんか負けそうやな。どうやってもきつい。いけるいける。3はタップしてる。セーブズ全部バウンスじゃなかったかな。あ、ほんまや。タップされてるくじゃ全部バウンス。いや、めっちゃむずいよこれ。負けそう。めっちゃ不利やからな今。状態全部だったのか。時間稼ぐか。これしかちょっと思いつかへんな。ジャガーノート出して、8点食らうのもな。こっちのアンタップ後に戻るから使いやすいね。うん、いやー、むずいな。ちょっと思いつかへんな。なんか、正確、俺はジャガーノートな気もしたよね。でも、ジャガーノートやと、6点、ジャガーノートでいいんかな。除去あった時にね、もう結構積むんよね。けど、しゃあないかな。こんだけ負けてたら場は。ジャガーノート出そう。もう最初に思った方にしよう。押しかと押しかったら負ける気がする。これが時間稼いでも装備クリーチャー氷河期でタップしたい。こんばんは。ここが分水嶺。そうやったら楽でいいわ。できたけど、どういうこと。氷河期がめっちゃ寒い。これ寝かさなか。まあいっか、さっき殴るか。
ちゃいいやな、手札1枚でこれブロック、え、起きひんのは、はいはいはい、そういうことか。ダズンとアンタップか、それでいいか。これは勝ったな。これはね、さすがに勝ちそうやね。ハンドの差が。で、これでこうなんか。はいはいはい、これで2個返すんや。なるほどね、そういうカードなんやね。買ってはないんちゃう。氷河期の恐ろしさ、圧倒的バウンス力。ん、サクリファイスか。うわ、うぜぇ、買ってはない。平地悲観と、めっちゃ回るやん相手、全然買ってなかった。うわぁ、なにこれ。わらわら、負けそう。まあこれ出てもなって感じやな、これ。重役一枚欲しかった気がす。負けてそうやね、これ。ちょっと。飛行全部行って剣つけても1点足らんか。そうやね。あー、なんか変なのできた。お、それならいける。何もなかったら勝ち。めっちゃ薄い。何もないわけないかな。
なんもないわけないかな。なんもないわけないかな。ちょもうなんなん、なんなん、なんもないわけないしな。なんもないわけないよな。なんもないわけないわな。そら、そらスキジック来るわ。なんもないわけないわな。あなんかなんとかなりそうやったけどな。なんもないわけなかったな。そらスキジックよ。そらスキジックあるわ。一旦殴れなかったターンがミスったかな。平地かないか。平地恋しい。平地止まるとはな。まあでもしょうがない。スッキリジック。スッキリ来るよな。そらスッキリ。オプト。オプト。詩人は。これは嫌いジック。スッキリせんわ。まあでも除去でもあかんしね、結構アウト。除去ダメ、飛行クリーチャーダメ、本体火力ダメやから、まあ、ほとんどダメっていう。速攻も当然ダメやし、あれでもな、苗木でもダメやから、ダメ多かった。白青なんかやっぱレアないと細いな。スフィンクスで勝てるほど余ないね。うん、相手の除去が軽いな。やっぱ除去多いな。除去多い気すんな。軽い、軽いんよね、デッキが。白青の強みが全然ないというか。ペナリアシ。カメニャンの出番。カメニャン出番。カメニャンやった時代は。カメ55やったらよかったね。なんかみんなデッキ軽いし、1マナ2ちゃ弱いな。なんか変なで、押せない、押せない、もう押せない。ダブスト、ダブストわからん、ダブストわからんし、上にしよう。ダブストちょっとわからへん。キッカーしてみようかな。兄さん出してもしゃあないもんな。やっぱこれで勝つっていうのは今のマジックじゃ無理やな。3、4引くごときでは勝てへんな。強いけど、これレアがいるな。やっぱセラエンジェルとか欲しいな。エンド。ダブストおじさんなんか怪しい匂いさしてきたけど、ダブスト、ダブストおじさん大したことないんではないか説。いやでもなんかダブスのおじさん、おじさん、おじさん、シバンファイヤー1マナでやられたし、ちょっと4マナ払って1マナでちょっとおじさん行ってもうたし、ダブストおじさんこいつともは1やし、大したことないな。伝説というとこだけや。ダブストおじい、おじさん、はあ、何がフェネレフの誇りや、お前ほんまや、はあ、大したことねえ。ベナリア、あでも物悲しいがいるんか、かなり物悲しく。ジャガノットパンチいるでしょう、両方いるでしょう。
か横に並べてなんかなんとかしよう。ジャガーロといらんかったかな。だいぶ後になんなこれ出てくんの。ジャガーロっていらんなこれは。だいぶ後やでこれ。いけ。ジャガーノートさん出てくるのだいぶ後ですけど、全然おもんない、全然おもんない。一回守ろう、一回守ろう。ディフェンス、ディフェンス、シャボンシャボン。一回ディフェンスしよう。いや、びっくりした。そりゃ喜んでブロックするわ。めっちゃ早かったやん。止めるアタック。相手のブロック早くてくさ。フルタップからのジャンプアタック。電動のプレイングは余人の理解を上回るのだ。そうや。しかもこいつナイトやし。無意識にアタック。ベナリア氏のナイトなんかかっこよくない。全然どうでもいいんやけど。誰が殴んねん。それみんな言ってますね。あ、そうだ、なんかちょっとかっこよく見える。誰が殴、ソルジャー出すなや。しかもナイトにしとけよ。ベナリア氏とか言うんやったら。これ2141やったら全然、43やったらだいぶいけたで。うわっ、ようわからんことになってきた。ポリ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 や。変なおばさん連れ来ないで騎士出せや。ここはキャストへ。いや、ちゃうか、これジャガーノか。ベナ壊れたらまた拾うつよ。いや、キッカーか。ちょっと怪しい。あのアタック、ほんまブロック早すぎやで、相手。ブロック早すぎ問題。どーどー、そら除去るか。アタックも早かったよ。すさまじく早いブロック。俺でなきゃ見逃しちゃうね。突撃あればな。ほんまや。これ42やったら全然ちゃうやん。まあ、あんま変わらんか。これ一体持ってけたし。参考らせてがっつりいくか。それか。殴るか。おら、お前ら行ってこい、死んでこい。もうお前12点行ってこい。
焼け起こさないで。分からへん、これでいいんか分からへんけど、ダブルブロックとかしそうやし。残り7、あのアタックだってね、アタックあったらな、アタックじゃなかったらな、なんでアタックしたん、なんで俺はアタックしたん、チャージ欲しいな、私なんでアタックしたんか、ほんま超人の理解を超える、なんでアタックしちゃったんやろ、ちゃうねん、ちょ待って、弱い、行かないと、行く行かないと、ほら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 、これはやめとくか、シュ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 4になる、もう行こう、なんかようわからん、なんか飛行ヒーター勝てるようにしとこう、けない、あれちゃう、なんかめっちゃ重い、いかがでしょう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 、しょうしょう、どっちしかこうへん、どっちしかこうへん、あの21のパンチ、あの21分勝ちにしてくれへんかね、ねえどう思う、みんなあの21分勝ちにしてくれへんかね、じゃあなたマジ意味不明だけど、なんで殴っちゃうねん、ちゃうねん、分からへん、俺にも分からへん、あれなかったら高速警備車いたらトランプルついてないよ、高速警備車ちゃうやん、そんなええもんちゃうよ、あんぎゃー、あんぎゃー、あれなかったら、おいー、おいー、あれイエーイイエーイ、青コマ最強、あの21、あの21分俺の勝ちにしてくれ、俺の勝ちにしてくれ、あの21分さ、不幸か不幸か不幸か、どっちどうブロックしても同じや、同じちゃうわ、普通、いや同じちゃうか、あの21のなんか謎のフルパンなかったらな、全然よかった、買ってたんやけど、勝ちってことでいいかな、僕の。ランド引きすぎやって。俺の勝ちでいいかな。いいかなって。いいかな。あの謎のアタック、ほんまじ意味不明、あれ。よま二点。なんちゅう強いか。すまんすまん、ワイの勝ちでいいか。ミスったから途中入れてきた。レースこんな入れたやつ誰や、出てこい、これ入れたやつ出てこい、あ。戻して出す。出そう。それや。
戻してキッカー。意味ないやん、やっぱ意味なかった、意味なかった、位置残る。いや、やっぱり足りひん。まあ、ターンが伸びた。レスキューあかんわ。ちょっと夢見すぎた。いや、アタックがか、あらアタックが。なんでアタック。じゃ、MO の仕様がね、ちゃうね。オールアタックが右クリック、こう、エンドオブって、こう右クリックで付録してんのよ。なんか一番上にオールアタックってあるんよ。なんか、ムカつくね、ほんま。なんであんのと思ってさ。MO が悪い。どういう。4マラでさ、2点打てるとかさ、どうなんって言いたい。流れるようにアタックしてたよ。そう、4これじゃなか、これ引かれたよね絶対。いや持ってたから7マナやもん。やっぱ無理やん。袖から腹綿打ち出して、もう負けやん、終わりやん。はい投了。アップデで勝手にターンスキップするバグはさすがに修正されたみたいですね。勝ちでええんちゃう。勝ち、勝ちで、勝ちで、いや、バウンス引けば勝ちだったのに。バウンスまだある、まだある、あと1枚。もう手遅れ、もう手遅れ。じゃあ勝ちでええか。勝ちでええんちゃう。対戦手に俺言いたい、僕には勝たせてくれないですね。殴ってこい、キッズ。よし、もう終わり。まだある、まだある、まだある。猫次じゃ無理やわ。もうついやった。いや、いけるいけるいける。いけるいける。相手油断したら。これがサンドローならフルタップしてくれ。サンドローやったら、ほんまや。サンドローやったら、これがサンドローなら。サンドローやった。正解はやっぱサンドローか。サンドローの方が、ちょっと、違う、5マナ3、4、コモンでね、やっぱあんこの方が上。コモンで勝っとこなんてね。やっぱちょっと甘かった、マジック MTG ちょっと歴がまだ甘かった。あと10年必要。相手時間切れまで行くんちゃう。じゃ死んでるやん、もういいっす、投了やん、これ負けてるやん。あーじゃないし、ワンチャンとかないから、これブーブーってやられてどつかれて終わりやん。これスキリックだけって、これここにブーブーって打って88なって全般ってされたらポーンやけど。いやでも相手今止まってる。ムトグ35周年ってどうなってるんだろうな。あんこやった、これがサンドローやった、結構学ぶこと多かった。サンドローやったらよかったと、この4-2のダブストックはまあ、初戦ってこと。レスキューはさすがに夢見すぎとかいろいろ。はい投了。勝ちでええんちゃうかな、勝ちでよかったんちゃうかな僕の。しかもそれでも1回戦負けっていう。相手計算できる人だった。おま、よし、じゃあスタンダード1戦だけやって帰ろう。てれーん、なんか新スタンがなんかリュウジ曰く来てたらしいんで、じゃあ1個だけちょろっといきましょう。てんてん、新デッキ、そう、もういっぱいある。クソリップマン来てるけど、クソリップマン、あかん、クソリップマンさんのデッキちょっと使うとね調子乗るかもしれない。クソリップマンやめとこう。これそう、クソリップマン危ない、クソリップマンあかん。なるべく痩せてそうなデッキにして。痩せてそうなデッキ、じゃあニコルにしようか。じゃあせっかくやしクソリップマンのせい やってあげよう。もうクソリップマン行くわ、コメントもらってるし、いつもありがとう。いや
カードないから無理無理。惜しくもファンサービスの伝道、これはいや安いか、安そうやな、よくそんな高いカードなさそう。よし行ってみよう。出る出る出る、安いで安そうやね。ウッドランド攻めたり買うのだけちょっと嫌やけど、それ4枚あるからな。あ、ちょっと待って、ちゃうわ、トレードバインダーに移してないよ、チケットないや、一回破産したやった、破産。行けお願い、120時計もあるやん、何でも組めるな、来い、10まででお願いします。安っ安っ、ウッドランド攻めたりとかも 0.9 なんや、見どころ。ランナワールいら、ランナワール俺持ってないのこれ、そんなバカな、昔使ってたアカウントにあったけど、まあえっか、 0.4 円やし買ったろ。よし、いけ、早速クソリップデッキ、クソリップマントルガール、ゴー、かかってこい。来い、誰も来ない、来た、これは強いですよ、わらわら。イスドランド神だとまあまあするのにな。ねえ、いや、 やっぱね、昔からあるっていうのが、早速もういい感じ。いやでも結構強そうな初手、これプッシュされるんちゃう、相手違うと思う、相手武蔵ではなさそう、大丈夫、こっちか、プッシュないよね、あったらラノワールプッシュするもん。それはなんかトルガールではないぞ、デッキが。あっ、どうでもいい、好きにせいこれ出さへんまであるで、わら、余裕、このままこれで勝つんちゃう、これで勝ったらもうこのままトルガールでんまま勝っちゃうと、これ危ない、アンケートできひんけど、もう没収やった、没収の危機や、これ見せ場ないと没収されるから。新陰謀団はさすがに嘘やろこれ、とちったりこなかったり、新陰謀団さすがに、さすがに嘘、2枚並んでしまった、相手新陰謀団がうん、絶対相手プラスにならへんパターンやん、これ新陰謀団2枚並ぶと。ごっつい農園相手、バリスタは入ってそう、あ、バリスタ来たらポン、相手リミテッドかな、これで相手7マナでジョスのキッカー払えるで、相手こじらせリミテみたいになっとる、あ、トルガール出せる、出さへんよね、え、出す、これ出した方が強いかな、出したらワンチャン負けみたいにならへん、
ルガールなんか危ない危ない、や出したらワンチャン負けれるみたいな、そういう、あでもこれある、これ構えていけばもう何しても勝ちそうや、何しても勝ちそう、何しても勝ちそうっていう悲しい意見が出ちゃったけど、あちょっとトルガール出さないとデッキコンセプトがちょっとうざいぞ、守るぜよ、渋いクリーチャー、これはもう使った、俺もこれは通った道やね、うん、甘いこのカードはもう俺は通った、うん、本赤シリーズで一度通った道よ、なんか変なの出てきた、あトルガールへの道、トルガール、トルガール祭り、本若黒団のお供、ああ熱い熱い熱い、ホットなクリーチャー、ホットなエンチャントも入ってる、トルガール出そうかな、いやまだいっか、この01サクロクレリック変なおっさんで、平成の戦技アオトクラット、これはこれはもうトルガールの出番なさそう、トルガール出るでしょ、2点ほど多く与えれる、 2ダメ、2マナ、あれこれはなんかパンハモニコンも来た、これで2個ゲットできる、圧倒的黒マナ不足、ベルデンロック来そう、相手の方がほんわかしてるやん、きな臭いもんが出てきた、相手なかなか挑戦者やな、相手思ったより愉快痛快怪物くんだったな、沼田好きあるのか、 A3 心のカード、来てこれだけでもトルガールスタンダードではあんま強ないんやなって学べるよね、いい学びになる、トルガールこれだけでもトルガールの10にするって能力って大したことないんやなっていう、すげー、やばい、なんかやばい、やばいクリーチャー出てきそう、エドハ、エドハです、うわ、むしろ自分を10にして2回4やけど相手2回やってきた、これをこれをパンハモニコンで起動するっていう、わらわら、わお、わお、これで勝った、これで勝つよ、ちゃんとこのデッキのやりたいことを、一枚差しの鍵来た、わら、鍵やな、やっぱうえー、町の鍵はなんで入れたん、ダブったトルガールの処理かね、これは相手、いや一応ワンパン相手投了したにもかかわらずゲーム進まんくなったんやけど、トルガールがちょっとトルガールが弱すぎて動かなくなりました、隊長、おい、えこれは、ベルゼンロックやトルガール通すため
ベルゼンロックってこれ？これベルゼンロックか。これは呪われた。こ、呪ってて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 んでれん。ちょ、あかんやん、もう。でてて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 てんでれん。こうやって、こういうこと。う、あー、危ない危ない。サイドもまた豊富やね。相手失神してるやん。相手失神、相手失神。トルガール弱すぎてもバグる。ほんまやで、トルガール弱すぎるからってバグらしてきてるやん。これにしようか。サイドはめっちゃばらけさした。相変わらず基本土地の絵柄が。そう、サイド仕様がないよね。なんかこれはいらんかなっていう。これはちょっと怪しかったから抜こう。パンハモニコン。トルガールサイドアウトがいた。いや、トルガールは抜かれん。パンハモニコン。トルガール本人思ったよりクソ雑魚やな。メナスとかなんか適当な能力欲しいわ。トルガール本体あんま強ないっていうね。なんか64入れ、76入れ強いし。クソリップスペシャル。早速なんかパンハモリ。3ターン目にトルガール着地を目指すんじゃ。3ターン目か。そうかさ、1ターン目ラノワール、2ターン目あいつか。このハンデス強いよね。ライフ10までゲインしたら気持ちいい可能性。ゴンティはいかん。相手ジョスブエスとか入れてるんかな。なんかすごいデーモン入ってる。貴様いかん。パンハモニコンで黒いクリじゃ使い回すみたいな。スーパーでスペシャル。懐かしいデイモン。あ、買っちゃうか。ロタンデイモンかな。デイモン確かに。いや、パンハモニコンではあるね。パンハモニコンデッキではある。買ってまうんちゃうこれ。さすがに次のターン出たら強いね。あ、この流れはいいぞ。わら、この流れは買ってしまうんやけど。あー、投了かな。投了、投了かな。これ投了しようかな。もうむっちゃ回るやん。ガチャガチャガチャ。投了かなこれ。デュレスとか歌えた投了。めっちゃ回るやん。誰も。トルガール先生着地しよう。おいっさ、行っちゃいます。ドン。残り10。プッシュしとこ。これでパンハモニコン。ちょ、相手死ぬやん。相手次のターン終わるんやけど。チップ12点やばい。おーい、ウィン結構強い、結構強い。トルガール結構強いんかもしれん。死ぬやん。なんか死んだけど忘れてた。これ折った、忘れたら。トルガール先生危ない。あ、あかん、あかん、あかん。これ出したあかんやん。あ、ミスった、ごめん。これはあかんわ、忘れた。ハンド、え、あのハンド、なんかおらんかった。変なデイモントークンという二の矢があるよって。いや、違う違う違う。結論、トルガールはタンカブーより強い。ごめん、これ出したらあかんかった。これ出したのはミスや。全体マイナス2か。そうやね、忘れた。でもランドないっていうね、相手。セーフセーフシャーフ。
おい、セーフセーフ。これいらない、パンハモニコンどうでもよかった。レモンで殴って終わらそう。あれ、食べるものなくなったトークンって何かペナルティあるよね。6点くらい。でもねえ、なるほどな。わらわら。おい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 。さあトップ勝負だ。トップ勝負って、相手デーモン持ってるからね。トルガールももう出えへんしね。何にせよ出したんが全て失敗やった。お、土地ない。トルガール釣られるんだけど、わらわら。クイックイ、なんか出てきた。お、1点すごい。あ、6マナ出しときゃよかった。悪魔って釣り竿内臓だっけ。あかん、出しといてもあかんかった。聞かしょ、聞かせねえぜ。なんで入ってんの、聞か。釣り竿内臓、そう、エネルギー分、まあでもエネルギーないから釣れないけどない。マナクリが吸い付く。これは、どうせ。やっぱトルガールじゃ勝てへんなってことが、やっぱ一瞬でも褒めた俺が間違ってたかもしれない。トルガール、10点入るだけっていう。トルガールスイルス。うわー、状況我がエネルギー1個って吸えませんよ。おー、まだいける。あっちのデーモンのが強い説あるで。まだいける。エネルギー、このローズ対決、クソリップマン助けて、クソリップマン。トルガールって絶対なん、これもしかして。今気づいた。しても良いな。あ、アップトゥーなんや、大丈夫。ジョスベス来た、今度ジョスベス来たで。相手クロタンごっついデッキや。クロタンパンハモニコンやね、これ。鍵落とされたのがやっぱ効いてるな。ガッ、ダメ。クロタンパンハモニコンに負ける。ガッ、ダメ。ガッ、ダメ。やめて。ジョスベストメント、もうせい、ガッダメ。何引いたらいいんや。ガッダメ。じゃ負けてるわ、全般で死亡。うーん、トルガール来てたら自分回復できるのね。こうか。相手飛行クロックねえな。しゃあない。サイド弱すぎてトルガール抜くかっていうネタもできないっていう。これいいよ、マイナス。これ普通に、普通にいける、普通にいける丸。トルガール抜いた武器狂いらない、わら。そう、
通にいける。武器今日いらんか。ほだっこちゃん、わら。けっ。これは噂の3ターン目。そう。噂の3ターン目 T ガールちゃう。T ガール。これワンチャンある。右手が宿れば。時に限って引かないんだよな。相手タブマリ 3T ガールで勝ちちゃう。 T ガール2枚取るガールチャンス。 T ガール、あ、そうか、2枚ある。引いたようなもんやん。もう2枚引けんやで。引けへんやつはおらんだちゃう。 T ガール、違う。プライチカウンター、違う。プライチカウンターの方がええんちゃうか。ワンちゃん、うわー、もうきつい。ティーガール、よし、全然いい。トルガールよりむしろ、トルガールよりむしろこっちの方が嬉しいまである。ちゃいちゃい。ゴンティ危険。しかしそれ以上に危険。危険ならこいつや。え、こいつどうでもいい。ゴンティ。ティーゴン抜くか。遠くで殴ること考えたら苗木とかでもええんちゃう。そろっ。ないでもいいよね、確かに。3マナ22のやつでもええやんっていう。3マナ22の内に一体出るやつでもいけるんやね。そんないらんっていう。苗木キッカーも考えたんだけど、武器作り今日は3からだなんだよな。おいいっす、いいね。ローリーさんだ、こんばんは。こんばんはっす。もう終わりやけど、もう終わりやけどね。実際苗木にサブギミックで仕込もうかと思ったんだけど、トルガールが強くなかったので。トルガール、ワンチャン。くさ、わら、ボブと鍵だけで勝ちそう。ボブ、マジもんないけど。いや、こっからゴン。シトネア強すぎて勝ち。ゴンテー、こいや。で、1アタックは、わらわら。これやっぱマイナスのやつ抜いとかなあかんかったな、ゴンティ。こっちのデッキクソ弱いからゴンティどうでもよかったな。こっちのデッキだいぶ弱い。ほっ、やばい、トルガール取られたかもしれん。ガリッガリでワロタ、鍵でドローできる。これは何取られたやろ。プッシュかな。あれちゃう、除去ちゃう。4マナのやつベシ。ちょ、あの6マナのデーモン出たら終わりやな、このデッキ。あれ抜いとかなあかんかった。え、プッシュやった。プッシュやったらいいよ。メイン除去合計6ぐらいしか入ってないよ、わら。こい。
ぐにゃーぐにゃ殴れ。ちょっと怪しくなってきた。殴れ。ガリガリ君すぎて草も生えない。殴れ。あかん。あまりにも線が細い。もうあかん。あと8ターンか。もうあかん。いちいちきつい。いちいちちょっと止められへん。強敵。ライフレース壊れた。相手は耐えてデイモン出すまでのお仕事。痩せたデッキ出してくれという要望に応えてくれたのはありがたいが、うおうおう。来た。あと6。トルガール。あかん。もうめっちゃ強いの出てきた。めっちゃ強い。こいつ強敵。めっちゃ熱戦。暴君飛行。暴君。あ、暴君あった。こいつは渋いよ。小さい生物プチプチ潰していくな。わら。ミニとかでかすぎやろ。あ、リミテ出ました。あ、じゃないか。下手やった。え、出るよね。どっち対象にしても損でわろた。アッププでよかったね。チュパカブラの餌が能力役に立たなくて草。切り札きました。ちゃんと1点与えるね。これが電動力。電動力よ。これがみんな忘れてたんちゃう。この1点が重い。1点が重いわけなんです。キャンセル。能力なし。トルガール様を叩きつけてやれ。いけー。こいつとネクラタル以外大丈夫。チュパカブラかこのお姉ちゃん以外やったらなあ。ここ強い。わらわら。はい、チュパカブラ、すべてを失った。わら、草だ。わら、知ってた。わらわら、そらそう。なあ、ソクシリーズ、草、盤面崩壊に期待に応えるな。クソリップマン、助けてくれ。クソリップマン、俺に力を。クソリップパワーでなんとかして。あれだ、もうダメだ。もうあかん。相手急に本気。今までほんわかしてきたのに急に本気出してきた。おお、それ、おお、すまんなよ。すまんなって言ってないよ、相手。わらわら。これこっちも黄金の人か積んでもよかったかもわからんな。神話レアとか禁止だろ。リリアナのポーズがすまんなダブルって言ってるね。すまんなやん。右手腐ってる。もう引かれへん。カード引くこともままならぬ。引いたら負けちゃう。すまんな、エーニャでの精神。何引いた。暴君引けば勝ってたか。暴君やったな、やっぱ。暴君やな。取る。トルガールが暴君やったら勝ってたな。トルガールが暴君やったら勝ってたな。トル、これが勝ち筋がわからんね。
トルガールが緑のシンワレアの方やったら、ゴンちゃん、ゴンちゃん、これも回収する、嫌がらせ。そう、引くしかないか。ヒーローズダウンホール引いちゃう、ブラスカの侮辱を引きながらラノワールエルフ、残る。よし、まだもうあかんや、もう2枚引かれへんし。あーでもあんのか、あんや、まだまだある、このデッキやったら10に戻るんや。次トルガール引きそう、次トルガール引いたら10に戻るから、まだ参る。トルガールは早めのターンに着地しないと旨味少ないかな。黒緑の両面エンチャ入れよ、両面エンチャ、なんかいる、何相手2体目のゴンティ出してきた、マイナリ、マイナリ出してや、マイナリデーモンしてや、マイナリデーモン、間違えてデーモン出さへんかな。相手トルガール出す気か、負け、そうきた、グッゲーム、グッゲーム、ジージー、ゴー帰ってきた、熱戦、とりあえずお疲れクソリプマン、クソリプマン、まるで他人事のオッズやった。クソリプマンさん、楽しかったです。はい。確かに熱戦だった。BG トルガール、ちょっと残念ながら没収と。もう残念でも何でもない。残念でも何でもない。普通に没収とです。だから、こうやったらいけた。これを、トルガールをサイドにして、チュバカブラまでの流れが完璧だったね。そう、こうやったらよかったんじゃん。こうやった、そう、こうやった、そう、わらわら、ね、こうやったら藤田プロ大満足、プロツアーもあったわ、プロツアーチャンピオンを組んだのはクソリプマンだったっていう可能性もあったもん。トルガールやったからな、ちょっとトルガールやからな、さ、ホダコがあればな、ホダコでトルガールを通すって、これでいいやんって。これデッキ名はね、未読のトルガールです。そう、1本目は いらんよね、多分ね、1ターン目これ、2ターン目これ、3ターン目これっていくと強かった。だからこのデッキもそこが強い、これとトルガールって、うん、これ確かに武器作り強はいらないかも。そうそうそう、めだから元のデッキリストはこれやって、エンチャ4枚でいい気がする。まあ、だから俺が考えたことはこれ抜いて、もうこれ抜いて、でこれも抜いて、これも抜いて、まあ、青足してスカラベ入れるっていうね、それでいいんちゃうのっていう、それそれ、バリスタとヘビ入れるか。あ、そうしよう、ヘビとバリスタにする、ヘビとバリスタ入れ、それそれそれ、おなじみのブブ、そう、これこれで組んできてよ。じゃあまた次の、ね、クソリックマンさん、これでまた挑戦お待ちしてます。
というわけで今回今日のは、あそうかこれでもよかったこれもいいそうとりあえず今回はノックサルピマンさんのトルガールはとりあえず没収でありがとうございました。またお待ちしておりま す。ありがとうございました。というわけで今日の放送はこれにて終了と。ありがとうございました。終了します。なんか急に終了って感じになるけどちょっとニコニコと違って楽しかったです。 ありがとうございます。アンケートがっていうかあれないからね、スポンサーじゃなくてあのね、あの読み上げがないっていうのはちょっと寂しいけど、次回またやりますんで、ありがとうございました。というわけで不完全燃焼、いやもう時間がね、いや結構燃焼したよ。ドラフトもまあまあ白青は弱いんやな、弱そうってのは分かったし、白赤緑やっぱレアやなって、そう今日結構学んだ、ギャング強いとかね。そう、あ、ありがとうございます。ビッツ、浅井さんありがとうございます。あ、いいっす、ありがとうございます。つむらのとこもね、つむらもねファイナルラストサムライ期待の星なんで、またよかったら応援してください、僕と共に。というわけで今回終わります。ありがとうございました。また来週やります。ではでは、ありがとうございます。終わります。藤田さん、千葉来る？あ、千葉行きます。ではまた来週。